ごめん。抜ける。一試合分ぐらいはすごい。イエーイ。ごめん見てよ。ありがとうございます。オッケー。いいよ。当てろ。取ってるよ。ライン上げよう、ライン上げよう。遅いな。ね。今日あんまり走れなかった。あれでしょ、空走りになってたからでしょ。スタート切ろうとしたのに来なくて。なんか感覚みたいな。この間より入ってだよね、出てなかったけど。でもスペースもあったし、スタートも良かった。あれはボールだった。
中でアップ集中。どうした？マジで。ライン上げろ、ライン上げろ。はい。1個前、1個前。次で、3番の何しよう。絶対に取ってやる。見た。って、とは言わないけど、これ外したら番号お願いします。多分違う選択するんじゃないの。俺だったら左で打たない。たださ、全体を考えたらキーパーまで離した。いやだからそれがそこが0-1だったらとかって考えたら左で持ち直して右で入ってやる技術とあるよね。そこは入れ切れないんだから考えようぜっていう話。もう一回同じ場面来てもらって持ち直しても高いよあれもう 100%もうあれもうレインボーフリューみたいなもんだよあれ。だから左で打つことが悪いんじゃない。ただまさしの結果論腰回ってない左に持っていくやっぱ当てきれない向いて流れただから変にまたプレッシャーかかった。謝れ勝つ！勝つ！
買い物はやって楽しく勝ってファールぐらいあるべ。サッカー。やべ。あ。その後。止まる。オッケーいいよ。東子さんナイスボール。東子さんもう一個だね。玉見るもう一個だ。あ。ごめん。うまい。ダメだ。ちょい。
蹴ってもっていうさ、そしたら島頑張れ戻れみたいな。危ない危ない。レフェリー危ないよ。うわー。レフェリー危ないよ。ちょっと。相手やばい。大丈夫やいくみ。いや違うわ、何かあるよね。入ってきてさ。で、そっから俺らを取りに行ったら、そっからショートに角に入れて、そっから片岡君使うショートに入れて。やっち弾くぞ。弾くぞ。ナイス。いい檜山オッケー。檜山オッケーだ。檜山グッド。降りたいです。残り10ね、残り10。残り10。おい負けてないよ、負けてないよまだ。取るよ取るよ。リーチオッケーオッケー。次だ次だ。ちょっと上げていいよ。ディフェンス上げよう。そう
えぐれさきちゃん引っ張ってるよ今さんステージでも一回すごいグリグリめっちゃ狙われてる。ついてきてないから結果ねえんだ。ついてきてないから結果逆に俺がやってもらえたらほらいけんのおさいけるおさ言われないようにみんなに合わせるみたいなのが難しいんじゃない？いやその話して1回目行かねえしょって言うから今日買ったりするのかって言ったら今日はしょうがないじゃん。どんどん前に進んでいっちゃう。こぼれでないこぼれ一個やっちこぼれこぼれどこなのしら。簡単に簡単にうん。俺やってましたから多分カズヤの人さしていいぞ今のでいいいや相性のバランスもあるからな。なんとも言えない。あんたはさ、結構テクテクハーフまで持ってるけど、俺なんか言ってた。俺は結構頑張ってプレスバックしてる方だと思うけど、中盤で。挟め挟めそう使えで、なんか、もしかして向こうの流れになって、和也がちゃんとラインまで戻ってこないうちに、なんかね、向こうさらにミスして回収したんだわ。で、パス、どっか、誰かにつけたの。で、誰かがプレーしてて、和也がスタートが和也が欲しかったの。で、プレーに行ったのと。だから、言ったなって、渡辺降りたのだったから。オッケーオッケーフリーフリーベンチから見て、カズヤが飛び出してるとこから、ワシャワシャなって、蹴られたときに動き出して、プレスに行ったから、戻りオフサイドですね。そうそうそう。
カンちゃん残り5。残り5分一発。2分ね。いけ、あと2だぞ。島さんあと2ね。もう一回ごめんね。はいはい。
ラ蹴ろってカンマラ蹴ろカンマラ蹴ろあーってしゃばってんの首になったシュートで終われよでもあれぐらい蹴れるから無理無理腕腕